はい、おまけの夜でございます。よろしくお願いします。僕は映像作家でおまけの夜の人、柿沼です。構成作家の南部と申します。はい、で、今日はゲストで飯塚さんに来てもらってます。はい、お願いします。お願いします。飯塚です。やりますか。はい、ということでやります。はい、 M1 感想会。このチャンネルは深夜のファミレストークのひらめきがテーマのカルチャートークのチャンネルでございまして、一個でもね、好きな好きと言っていい場所でございますのでね、まあ、M1 しかね、お笑い見てない人もいると思いますし、うん、もう普段から劇場に追っかけてね、お笑いが好きだという人もいると思いますけれども、ね、まあ、今特に劇場行きづらいですからね。まあね、うん、はい、まあ、あの知識に上下をつけず、はい、みんなで楽しもうというのがこのチャンネルのテーマでございます。はい、はい、で毎年やっておりまして、今回で3年目ということで、あの今までね、ちょっと高倉さんが1回、うん、はい、2回といたんですが、三拍子のね、三拍子の高倉さんが、悔しいから今回は辞退ということで、あれ、漫才熱が今上がってるらしくて、めちゃめちゃ上がってやられてますもんね。そう、めちゃくちゃやってるじゃん、動画も上げてて、うん、やっぱ M1 見てて悔しいらしくて、うん、いやもう何にも間違ってない、はい、うん、なので今回ちょっと辞退ということで、はい、で今回はあの放送作家の飯塚さんに、はいはい、来ていただいて、まあ、3人で喋ろうかなと。でまあね、どっから喋ろうかなって思うんですけども、うん、まあまず前大会から今大会において、はい、うん、どういう気持ちでちょっと今臨んでました？あ、俺、いやだ、それこそその、まあ僕その吉本の劇場とかによくいるので、はい、そのそれこそ普段からお話ししたり喋、うん、ったり、うん、お世話になってる先輩が出てたりするんで、うんうんうん、もうなんかやっぱちょっとこうどう応援していいのか、うん、で今回マジラブさん優勝されて、うん、まあ、もちろんすごい嬉しかったし感動もしましたけど、うん、一方でやっぱあこの人行かなかったっていう悔しさもありつつの、うん、なんかやっぱこう単純に一つの感情でくくれない。あ、それこそ俺友達から電話来て、うん、なんかわかんないけど M1 の予選見てるみたいな言われて、うん、あ見てるよ、七曲がり面白かったなって言ってた。ああそう、七曲がりさんね、あのなんでやねんだっけ、なんでやねんのネタ、ね、あれね、そうだね、気合入ってたよね、あれ気合入ってた、うん、本当に俺あれもう新ネタを下ろすライブで僕見てますから。あ、すごい悔しそうだね。まだ2回戦のやつは面白かった、ね、2回戦のやつは変なやつ、うん、2回戦も面白かった。あれも本当アイディア自体があって、それをもう漫才に練り直して仕上げてっていう、うん、七曲がりの漫才はね、あのカスタマイズのやつが、はい、めちゃくちゃ好きで、これ話長くなっちゃう。去年のやつでした、ね、全部去年の話になっちゃう、うん、めちゃくちゃ良かった。良かったですね、とかね、はい、もうそういうのがもういろんな組近くで見てたわけですもんね。そうですね、はい、飯塚さんどうですか、2回戦とか。あ、いやでも今年は本当知り合いが知ってる人が多くて、うん、いつも M1 テーマすごい上手な人が出てんなっていう、うん、こうすごいなと思って見てるんだけど、まあ、特にウエストランドが、あ、そうだ、十何年前から知ってて、単独ライブとかも出てたりしてるから、うん、もうめちゃくちゃ嬉しかったし、うん、まあ、マジカルラブリーも撮ること、うん、そうですね、ずっとライブとかも出てもらったりとか、うん、学生の頃から知ってるんで、うん、結構直接知ってる人が多かったから、うん、誰を応援していいのか分かんないぐらい。でもまあね、そうなんですよ、ね、あとオズワルドも、うん、だからあの「オールナイトニッポンゼロ」っていう、あーあーそうだそうだ、やらせてもらって、まあ、応援とか、まあ、応援してて、うん、まあ、ちょっとここでだから敗者復活についても少しだけ話せたらなと思ったんですけど、まあ、人気投票じゃないですか、敗者復活って、まあ、正直、まあ、国民投票ですね、国民投票で、うん、なんかどうなんですか、なんか僕はちょっとね、なんかね、どうなの、なんかね、気になるなとは思ってるんですよね。例えば僕も知り合いが出ること増えて、うん、知り合い出てたら知り合いに入れるじゃないですか。まあまあ、例えば僕だったら A マス出てたら、うん、A マス入れるし、霜降り出てたら霜降り入れてるみたいな、うん、なんかそれってそれ応援してるから、多分いやーちょっと例えば霜降りが例えば知り合いで出てたとして、うん、あ受けてないからちょっと霜降り入れないなとはならないですよね、僕知り合いだったら。3枠あったら、うん、絶対入れますよ、1枠は。まあ正直ね、うん、そういうもんですよ、人間だから。そう、うん、だったら、うん、知り合いが多い方が絶対勝つじゃん、意味わかります？いや、まあまあいいのかな、それでって思っちゃうんですよ。その人気投票になっちゃうっていうシステムがどうなのかなと思っちゃう、うん、
俺まあそういうもんなのかな、でも割り切って見てるけどね。ああなるほどね、うん、何年か前の敗者復活でミキさんが上上がれた時とかはもうほんと結構そのミキさんもちろん面白かったしすごい良かったけど、うん、その時の一受け会場にいた人のプラマイさんとかだったみたいなお話とかも聞いて、うんうん、でもなんかやっぱ悔しいなっていう思いもありつつ、うん、でもまあでもまあね、でもそうか、あれかそういうルールだしな、一発目にトレンディエンジェルさん優勝してるしね、そう言われてみればまあね、もやもやした人もいるんじゃないかなと思って、うん、なそれが何なのかっていう、はい、敗者復活枠っていうのが M1 が決めたのがそれなんだから、うん、別に僕は何も思わない、うん、大きな仕組みの話で言うとプロの放送作家の方とか審査員の方が、うん、プロの目線で見て良かった人を挙げるっていうのが、うん、あの準決までですね、準決から決勝の選考基準、はい、うん、でそこにテレビ見てる人っていうのがまたさらにいて、うん、その人の人っていうのは感覚ってまた違うっていうのは結構仕事しててめちゃくちゃ思うから、お笑い好きの人が好きな芸人と一般の人が面白いっていうのは全然違うから、うん、で最後の一枠はあの視聴者に委ねましょうっていうのは一個やり方としては全然おかしくないなと思う、まあ そうですね、それをやってって続けてって続けた結果うまくいかないんだったら直せばいいし、うん、あの例えばすごいアイドルとかが入っててバーンってぶっちぎったらさすがに変だと思うけど、うんうんうん、芸人としてやってきた積み重ねが一枠だけこの今までの積み重ねを全部見て審査しますよっていうのが一枠ありますって考えたら何もおかしいっていうか、むしろそれは一個全然違うけど一個の結果だなと思うけど、うん、ただ僕はユニバースさんが行かなかった時にちょっと泣きました。あ、そうね、悔しくてめちゃくちゃ近くにいるからねでもそういうことじゃん、だから俺は川瀬さん好きだし、うん、その人間としても好きだし、一ファンだし、うん、じゃあそういう枠ね、じゃそういう枠だと、あ、なるほど、インディアンスさんが、うん、その敗者復活を上がる1年を送ってたってことなんじゃないか、ありがとうございます、ありますけれども、はい、いろいろありますけど、いろんなね、議論がありますけれども、で、トップバッターが、で、上がったのはインディアンスさんです、はい、まあ、味方につけてる感があったっていうか、なんかその最初の敗者復活特有つかみからなんか駆け抜けた感じがあったし、大会自体になんか初速がついた感じがした、うん、まあ絶対盛り上がるじゃんって思う、まあ、正直その本人たちがの活躍とは全く別のところで大会的にはすごいありがたいトップバッターだなっていうふうには僕は思いましたけど、はい、伊沢さんどうでした？いや、本当そう思うし、多分みんなそう思ったかなと思うんですけど、いい意味で分かりやすくてすごいテンションが高くて、プレーンなスタイルだからこそ湧いたと思うんだけど、はい、それゆえにみんなちょっと様子見になったんだろうなとは思いますけどね、うん、確かに、あと僕今大会決勝メンバーが出た時に、うん、まあ結構その劇場で好かれてる人たちが結構まんま上がってくれた感じの大会だったじゃないですか、まあまあそう、はい、で言ったら僕そのインディアンスさんタイプの漫才がないなと思ってたので、霜降り明星とか、まあなんかいわゆる皇帝とか、まあ、そこをちょっと俺見取り図さんネタ見てなかったっていうのもあったんだけど、なんかこう要はもう元気よくて分かりやすくてテンポよくてとか、なんかそのすごいポップでキャッチーみたいなのがあんまりない印象だったで、インディアンさんが割とそのドストレートこうそうドストレートにそういう感じだったじゃん、これが多分中盤以降だったらまた全然違う感じの、もう一組いたらなんかまたちょっとまた違う大会な雰囲気になったのかなとか、まあね、そうね、まあちょっと思う、まあね、思うなんかあるけど、なんか審査員があの自分が笑ってたらもう点数入れざるを得ない、うん、こういう笑いってありよねっていう感じの、うん、高水準のボケが並んでる時に、はい、でも技術は高いから、うん、あの技術面を評価しようって点数つけてる人と、でもやっぱりそこに何かもう一個自分の心を動かすものが持ってきてくれないと点数つけられないよっていう人でちょっと分かれたのかなっていう気は、まあそうですね、志らく師匠とかやっぱイリュージョンが好きだから、それで言うとさ、うん、あのサザエさん、タラちゃんとか、タラちゃんとかでしたよね、ボケ、ね、あそうですよね、そういうやるんだとちょっと思ったけど、そのこれって多分ちょっと漫才師の、まあ、人によってはね、許せる人と許せない人はいるかもしれないなとは思った、うんうん、あえてまあ、噛むっていう、うん、人によってはこれミスなのかなって思うような下りをこう台本の上で入れてるっていう人のをなんか認める人と認めない人はもしかしているかもなとは見てて思いました。あとそうね、あとシュウペイレースも気になりましたね僕はでもなんか俺がその田淵さん、楽屋での田淵さんとか、うん、あの
劇場帰りの田渕さんの、まあ、見てるから本当にああいう人だから、うん、なんかそこに別に嘘は感じない。そうだよね、本当にああいう人だから、うんうんうん、去年は無理やりボケてる感があったけど、今回は自然、劇場でも、まあ、ネタをやり込んでるんでしょうっていう、そういった評価でした。まあ、ここがそのアドリブっぽい、うん、アクシデントっぽい、そのスリリングな、うん、漫才の今まさに初めてやってるんですよ感を入れてきたインディアンスさんの進化みたいな感じなんですかね。そうだね。あと、まあ、これもいろんな考え方あると思うんですけど、M1 グランプリってこう瞬間の笑いもあるけど、こう引きで見た時の作品性みたいなこともどうしても一個欲しくなるんだろうなってなって、きっとあのネタってすごい瞬間瞬間どんどんバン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 受けてるんですけど、ボケの部分はその世界から外れたことでボケてて、どんどん違うところに展開していく。こう瞬間瞬間面白いけど、どういうネタだったっけそうなんで、思い出せない感じとかはちょっと分かります。それはいい部分でもあると思うんですけど、玉数多すぎてね、だから揚げ足取りなので、うん、話が進まないんですよね。まあまあ、俺が好きなタイプの映画ではないっていうかその、うん、言ったらカーチェイスめっちゃおもろいみたいな漫才だと思うんですよ、うん、だから今起きてることこのカーチェイスもバトルシークエンスもめっちゃおもろくて、うん、しかもめちゃくちゃ上手で、だからそれが好きな人からしたらめっちゃ面白いアクション映画って感じなんだけど、うん、これねわけわかんない例えだけど、いやいや、まあまあ、でも僕からすると見てて、うん、あストーリー進まないなみたいな時間は結構あるっていうか、まあ痛快アクションだよね。泣ける映画ではない。そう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 。そうすると、花輪さんとかが、うん、この後オズワルドさんとか高得点なのとか考えるとより分かるかなっていう気はします。はい、来ました。はい、これは僕も 3,4 年前に、はい、予選で東京ホテイソンさんを初めて見たんですよ。2回戦ぐらいで。はいはいはい。はい、その時から比べるとすごく漫才っぽくなってるっていうか、最初見た時はもっと本当にボケの人がもっと喋んないで分かりやすいツッコミでバコバコ受けてるっていう印象だったんですけど、かなり形が変わってきてるんだなと思います、ね、僕手順的にはそのちょっとツイッターでも言ってたんですけど、うん、あのインディアンスさんでホテイソン来て、うん、まあ言ったらどっちも僕分かりやすくて、うん、笑いがもう現場でも笑い取れるタイプの漫才っていうか頭から、うん、でしかもタイプが違う、うん、だすごい楽しいライブですよね今のとこ。今のとこすごい楽しいライブとしてめっちゃ楽しい、めっちゃ楽しいライブで、あ、これはすごい大会としては本当もっと温まっていくなっていう感じがしたし、うん、受けてましたよね、めちゃめちゃ受けてた。なんか俺見直したけどやっぱすげえ受けてて、うん、ただ僕一番笑ったのがその親がポンポンプリンみたいな、あのツッコミあれ好きだったけど、うん、あれって他のネタとかなの、うん、あ、まあそうだね、多分めちゃくちゃウケるから持ってきたんだろうなと思って。そうですね、うんうん、巨人賞もおっしゃってたけど、やっぱボケとしてはやっぱ難解だし、うん、でこうだな、どうなんだったっけ、どうなんだったっけ、これなんだなんだなんだって時にもスカーンとこうあのトーンで正解をガーンって言ってくれるから、やっぱ気持ちよく笑えるし、うん、僕はね正直最初の一発目のアンミカの時置いてかれたんですよ、実は恥ずかしい話。ああの消しゴムって言われて、うんうん、つってアンミカって言われた時に何か何が起きたか分かんなくて消しゴムはどこ行ったんだろうと思った。あ、消しゴムって言ってないってことなんだって後で分かったっていうか、あ、実は俺ちょっと恥ずかしながら置いてかれて、だから多分ポムポムプリンって笑ってる自分がいるっていうのもありました。ああ、なるほどね結構前東京での、ね、今回のネタは、うん、その東京ホテイソンの進化とかを、うん、追ってきてる人と追ってきてない人とかで結構感じ方が違うのかなと思って、うん、それこそ粗品さんと似てるってとこから新しいものを見つけ出して、はい、あの英会話のバージョンとか、うん、そういうのを経て、うん、で多分謎解きってとこまで新しくたどり着いたと思うんで、うん、そういうのを見てきてる人は、あ、これってまあそのたけるくんがそういう変換して面白いこと言うぞって思って、うん、待ってるからいいんですけど、知らない人は確かに巨人師匠が言うように、あれこの謎解きってこれ参加しなきゃいけないのかなとか、うん、分かんないけどついていけてるのかなって思っちゃう人は確かにいるだろうなと思って、だから今回のはかなり飛ばすなっては思った、うんうん、あ、でもともとなんかあと東京ホテイソン決勝いけるんだっていうのも漫才との掛け合いの、そのいわい今まで の、 その競技的な M1 からすると難しそうな漫才じゃない、うん、結構俺も思って早かったんですよね、初めて東京ホテイソン認識してから。例えばマジカルラブリーさんとかって結構面白いって言われて、うん、ね、あのうわ決勝行くんじゃねえかって言われてから実際決勝行って
って今回チャンピオンになるまでかなり長かったなと思って、もっと早く行ってもよかった、よかった。マーベルでも2007年結成、2008年 M−1 準決勝行ってるから、だからずっとこう行く行く行くとは言われてましたよね。で、あのやっと行ける形になっていったっていうのがあったから、東京ホテイソン早っと思って、あ、そうで、俺がね面白いなと思ったのは志らく師匠の、うん、イリュージョンの世界まで足りてないみたいな、ぶっ飛びが足りないと、うん、イリュージョンの世界に入ってればっていうね、この志らく師匠のイリュージョンの世界のこの定義をもっと知りたいなって思ってるというか、そうだ、ねうん、なんかそのでも志らく師匠は錦鯉さんには高得点出してるんですよ、うん、で去年あの、うん、トムあ去年じゃ一昨年かトム・ブラウンさん、トム・ブラウンさんの時にあのものすごいなんかもううろたえてたんだよね何なんですかあなたたちはみたいな感じで高得点つけてるんだトム・ブラウンさんに、何なんですかそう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 、だからなんかそういう感じ志らく師匠好きなんだとかあるからすごい面白くて、それと東京ホテイソンは志らく師匠的にはまだイリュージョンまでは行ってないっていう感じのね、でその前の上沼さんがその東京ホテイソンの世界に入るにはネタが短いって言ってて、きっとライブで叩き上げられたネタできっと受けるところをこう受けるのの凝縮版だと思うんですよ、この今回のやつ、うん、きっと、うん、トップスピードで、ね、もうワードの面白いのに言ってるけど、うん、本当はもうちょっとその仕組み、たけるくんがこういう、うん、謎解きをやったら、うん、こう言葉が出てくるっていう仕組みを、うん、あのもう一個本当は説明するくだりとかあって、うん、徐々に徐々にこう高めていっていくと、うん、そのアンミカとかも入ってきて、うん、すぐ入ってきたりとか、コ、ね、スコスパーティーとか、うん、その結構そのワードのすごいキレキレワードに今までの多分トップスピードで言ったけど、うん、実際はもうちょっと説明して入るっていう必要もあったのかなという、うん、だって一発目のボケも結構飛んでるっていうかさ、 あれすごい面白くて、あれもなんか一発目にしたらすごいなんか結構後半に持ってくるようなボケっていうかさ、いやでも受けてたって、お客さんが置いてかれてはなかったっていうのがやっぱすごい、やっぱここにたどり着いてるって感じします。上沼さんは今回、うん、今回ね、うん、えみちゃん節があんまり効いてないっていうかまあそのあのね、点がね、おとなしいんですよ。いや、いいじゃんいやいや、いろいろ考えてやってれば、まあ、まあ、そうよ、そうだけどね、点数差が4点ぐらいしかないんじゃないかな。だもう、はい、花輪さんはすぐ抜くでしょうっていう発言がありましたね。そうね、はい、だその上沼さんがその、まあ、ちょっととぼけた感じで、本当だ、嶋佐さんってそうなんだよね。そのどこまで本気でどこまで冗談かわからないところがあるっていうか、うん、あの目つきと、うん、あの喋り方声とか、うん、真面目も見えるし、でも真面目すぎない、うん、ちょっとこうフィクション性もあって、うん、なんか俺だからそれですごいこのニューヨークネタ面白いと思うんですけど、うん、柴田さん のマジなのか何なのか分かんないあのキャラクターを認識してる人としてない人で、あーまあそうです、ね、なんかネタの捉え方が違うのかなっていうのすごい思って、うんうん、去年見た人ってやっぱ歌のネタやってるから、その柴田さんの平場とかのああいう感じを知らないから、今年初めてその感じを出された時に、もしかしたらついてこない人もいるのかなぁとは思って、あ、それこそキングオブコントのあのネタとか、うん、その他の番組での島田さんの振る舞いとかを知らない人はって、そう、うん、そう、まさに富澤さんなんかもイカれたニューヨークらしさが出ててよかったっていうのに認知した状態で評価されてますもんね、うんうん、でもやっぱなんか一個ニューヨークやったなっていう感じの、うんうん、もあとネタとしてはいいですよね、うん、そうです。他にもいろいろ面白いネタあるけど、うん、なんか一句やりやがったなっていう感じはすごいあるから、すごいいいネタだと思う。そうそうそう、で今これ3番目で、まあ、東京ホテイソンさんの感じからの、うん、だからもうこの3つのバリエーションめちゃくちゃ面白いんですけど、まずでもね、なんかこうじゃあ大会とコンクールとして見た時に、うん、やっぱその熱いなんかこうパンチラインみたいなのがボコスカ来る感じでもなくて、これでも純潔とかだったらどうだったんですか、もううわもういったなみたいなバンバンバンみたいな感じあったんですかね。なんかニューヨークはあの多分最初の経営犯罪を放置するじゃないですか、はい、屋敷さん、はい、あそこでもうちょっとクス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 来て、うん、なんか溜まってて、うん、で経営犯罪になってっていうところでバーンって行くところがもっと行ってたけどなっていう、はい、あ、なるほど、あ、もうじゃあその設定ばらし的な盛り上がりがあって、うん、そこからどんどん行くみたいな感じだった。くしくもその上尾さんが花輪さんを彷彿とさせるっていうことなんですけど、はい、あれあの柴田さんの役を花輪さんがやったらなんかあのもうみんな花輪さんってそういう
めちゃくちゃなことをどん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 こう無感情に言っていく感じが分かってるからなんかクスクスできたと思うんですよ。花さんまた変なこと言ってるな、クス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 が溜まっていく感じが、それは柴田さんのキャラクターを知らない人が見るとなんか半生だとそのクスクスにいけない部分もあったのかなっていう感じが。なるほどな。でその最後畳みかけの選挙で、選挙行ってるお前の倫理観どうなってんねんの、あそこはが畳みかけじゃん、あの最後のシークエンスね、それもうラストスパートのところ、あそこはもうボコスカ言ってたんですかね、そのお前本当は真面目なんかで、その、あのなんだダフ屋で、でダフ屋のやつ今日入金日だ、で僕それ募金して、でもそのなんだろうなんかあちょっとなんかねちょっと思った方向じゃないなとは思ったんですけど、あれでもあそこでバコバコ言ってたら裏切りなる、裏切りは、で多分得点が伸びるじゃん、伸びたんだろうなとも思うんですけど。決勝でうんこ食うところは、準決勝だと腸を潰して、そんで腸を潰して、なんか募金箱に入れるっていうやつで、あー怖えぇ、客さん引いたから買えましたって言ってたんですけど、確かになんかね、一瞬変な感じになって、でもなんかね、そこでね、それがあったから良かったのかなって気もするんですよ。なんかひどいこと一回言って、その後募金とかなんかその感情ぐちゃぐちゃにされる感じがもしかしたら良かったのかなって確かにしなくもないっていうか、で4組目志らく師匠が、去年よりも1年でこんなに進化するんだ、よっぽど陰で泣いて苦労してきたんだっていうのがすごくよく分かった、喋りと動きのバランスが良かったと。で巨人師匠も細かいところまで面白いことを入れていて、さすが3回目余裕があったと。まあ僕も予想では、経験値がものを言うなってなんとなく思ってたんで、見取り図さんは僕の予想ではトップ3に入るっていう予想を入れてて、まあただその他にも強いメンツがいるんで、見取り図さんの、ね、漫才ってなんとなくですけど、ま、M1 でどうハマるのかあんまり想像つかないっていうか、全部面白いんだけど、この M1 のドラマの中でどう引っかかるんだろうみたいな、まあ、だからこそ3回目で、なんかあるだろうと思って、なんだろうな、裸一貫で来ないだろうとは思ってたんで、3回目ね、まあ、もちろんね、絶対優勝しに来てるはずだから、と思ったら結構なんか形が変わってるっていう印象で、もうなんかジャンル違うじゃんぐらいの、しゃべくりだと思ったら結構コント漫才みたいになってたし、ああでもなんかすげえ研究重ねてきてんだなっていう印象でございました、まあ実際今後でトップ3に残るんで、まあ功を奏してっていうかね、まあ多分狙い通りっていう感じまさにしたんですけど、じゃあどうですか南部くんどうでした、見てるさんの漫才面白かったです、はい、まあみんな面白いんですけどね、現時点での、集大成っていうやつをなんか見せていただいてるっていう、その集大成って感じなの今回、俺なんか変えてきたなぐらいのイメージあったんですけど、もちろん変わってもいるし、なんかそのなんかこの初めて4人目でこう関西の強いツッコミっていうのが来て、なんかすごいもうバシバシツッコむっていう人が出てきて、ちょっとまた温度が一個上がったのかなっていうのはあるのと、やっぱ森山さんのツッコミで強いから、なんかこうもしかしたらボケのよりもこう強くなっちゃうこともあると思うんですけど、なんかちゃんと困らせられる立場に してて、役回り、で、リリーさんもちょっと、要は、強いボケじゃないじゃないですか、まあそうです。だから、なんかその自分のワードとか、こう、なんかボケとかじゃなくて、そのシチュエーションが面白いっていう、なんか空間でボケてるのが、で、なんかすごい。うまいなっていうのをやらされてるとか、その空間を全部ボケの感じにしてるのがすごい上手にやってるなっていうのと、あとそういうなんか M1 の戦い方分かってるなと思うのはちゃんとこう伏線みたいなのをちょっとずつ張ってきて、さらにボカン全部回収していくっていうのはやっぱなんかさすが M1 の戦い方分かってるなっていう感じは、あとさ、その伏線回収ボケって、まあ、水上さんやるじゃない、1年目の時に、なんかそれがやっぱり結構露骨に気になっちゃったみたいなところがあって、ものすごい春ネタだったね、そう、でも今年その動いてる分より歩いてるやつで なんで裸で歩いてんねんみたいなのあったじゃん、その車のあれの時にあなんかまんまとハマったっていうかなんかあんだけ動いてるから全然歩いてるの気にしてなくて、だからその動きが増えた分、なんだろう、言葉じゃないやつがこんな見事バシカーンってハマって、伏線回収終わったかと思ったら無意識にやってましたのところで、あ、そっか一発目残ってたみたいな、なんかね、なんか完全にフェイントかけられた、そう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 、であれはやっぱり
すっげえ良かった、よく気持ちかったなと思って、だから形をスタイル変えてる分よりなんかその前持ってた持ち味の切れ味がすげえ上がって僕は切られたなっていう感じがしましたね。はい、まあこれで、トップですよね。だからまあ最高得点なんで、まあ、トップに躍り出ます。で、はい、おいでやすこがさん、はい、来ました。個性と技のハーモニー、はい、まさにですよ。で僕の大会予想では、うん、おいでやすこがさんがすごいって話やたら聞いてて、うん、あったし、最初に言ったそのヒーローになりそうな人があんまりまだ見当たらなかったんで、そのメンツがバッて上がってきた時に、これはおいでやすこはすごい台風の目になるんじゃないかなっていう予想をしてました。実は案の定のすごい得点を出します。はい、合計658点。はい、ということでこの時点で見取り図さん、トップの見取り図さんと10点差を引き離し、恐ろしい、恐ろしいです、うん、はい、いやもう本当だ、そのさっきの話じゃないですけども、こがけんさんは結構そのお会いした時結構お話させていただける先輩で、もうめちゃめちゃ面白い2人っていうのはもう知ってた上で、でもなんかやっぱ面白い人と面白い人が組んで面白くなることって結構稀じゃないですか、うん、なんかだからその相性いいだろうなとはでもちょっと思ってて、こがけんさんでやっぱりこう、まあ、ああいうその言ったらこうひょうひょうとしてる淡々といく感じで歌めっちゃうまいみたいな、うん、でもネタの内容とも知ってたんで、その歌のネタで、で小田さんはガーンって突っ込むみたいな、なんかそのなんかこう対比みたいなのもなんか相性いいんじゃないかな、うん、あでもにしてもあんな跳ねるとは、あんなハマってあんなおもろいとは、うん、なんかさ、それ俺思ったのはその、うん、同じ歌と突っ込みで言った、まあ、なんかそれこそ三助さんとさ星野さんのさコンビ、ああさ、あれも言ったら構造一緒じゃん、歌うまくて話題になってる、うん、歌ってる、うん、でそれにもうめっちゃ突っ込むみたいな、そのやっぱおいでやすこがさんはちゃんとネタやってるっていうか、そうだね、だから言ったらその色物として立ってない感じが俺はすごい好きだね、うん、なんかちゃんとネタ作って、うん、ネタの構成で笑わせて、うん、でしかもお互いの得意の持ち味すっげえ使ってるからめっちゃ強いし、そうで、それがメタになってないのがめっちゃいいんですよね、そのそう漫才降りてないんだね、そう降りてない、うん、それがすっごいいいなって思って、うん、飯塚さんどうでしょう。なんか今年の M1 のキーワードだと思うんですけど、うん、なんかストーリーを共有できてるかできてないかみたいなのをすごい思って、うん、で準決勝でその爆跳ねしてるのを見たんですけど、うん、多分 M1、R1 の、ね、うん、10年未満っていうのが発表されて、うん、でこれだからどこまでその知ってるか知ってないかとかあるんですけど、うん、でおいでやすさんが専属ライターみたいな、あの肩書きで出れないけど、はいはい、R1 の広報大使みたいなのに任せられて、うん、でその後ワイドなショーに出て、うん、でワイドなショーでめちゃくちゃウケたんですよ、うん、ツッコミが、うん、おいでやすさんこんな面白いのに出れないなんてっていうのがあった上で、うん、寝て起きたらこれに受けるしかないっつってバーンってウケて、うん、そっからの小田さんってなんか世の中すべてに切れてる人っていうなんか一個もう一段階なんか何が来てもブチ切れるぞっていうなんかスイッチが入った人に見えて、それでみんな笑ってるんだろうなっていうのすごい思って、ただその松本さんも知ってて結構こうオープンなところで繰り広げてるストーリーだから、割と共有できてるからみんなそういう風に見れたのかなっていうのが、多分だから R1 のことがなかったら俺はここまではいかなかったのかなと思うし、まあでも確かにその普通あんなに大きい声で突っ込むボケじゃないじゃないですか、で、うん、なんでそれが成立するかってことですよね、うん、それもやっぱりそれが切れてる人だからいけて、それが普通の知らない無名の漫才師が立ってていきなりやってたら木をてらってんのか何なのかってなるんだけど、木をてらってるように見えないのはキャラクターがそこにしっかり存在するから、まあ、成立してる、さっき言ったメタにいかないのはそこはしっかりしてるからっていうね。だから22歳のコンビやってたら絶対受けてるやつ、うん、そうですね、うん、ちなみにここで1位っていうのもね、どうですかここまでの M1、 ここまでの M1、 はい、もう、まあ、確かにそういうやつになった時に、うん、なんかこうテクニック大会じゃなくなった感じは、その見てるリアルタイム見てた時は思ったんですよね、うんうん、ここからはなんかこうどんだけエモーショナル な、うん、なんかネタをぶつけてこれるかとか、うん、なんかそのどんだけバカなことできるかみたいな、うん、めっちゃ温まってる、
もっと爆発見たいみたいな欲求も高まった感じがあるっていうか、じゃあ次誰だってなった時にここでマジカルラブリーでございました。松本さんのね、もう多分瞬間、最大瞬間風速も、もう一発目一番あった、その後もそれ以上の風が吹いてない、でも十分面白かった、まあもちろんその肯定ベースの一発目が強かったから、巨人師匠も最初にどんどん手絞っていって気がしたみたいなことがおっしゃってましたね、はい、で巨人師匠が、まあ、ほぼ唯一ぐらいですけど、まあ、松本さん、村上さんうまく突っ込んでるって、突っ込みの評価最後もうちょっとポンと入れてくれた後に3点っていう感じで、あのこれなんか 2,3 年前やってましたよね、この2018年の M1 の勝負ネタ、勝負ネタで、あのもう大好きなマジカルラブリーを一発目で思いっきり堪能した後に、なんかその扉をこう切り壊すってよりはその前の方が面白かったなって思っちゃう感じはあって、だからでもなんかそれ忘れるぐらい受けてたから、うわ受けたると思ったけど、やっぱ審査員はそう思ってるんだっていうのも思ったし、なんならもうそのおいでやすこがさんのあの空気すら振りにして、笑いたいってなった時に笑わせてくれるやつ来たーみたいな感じで、もうバリーンでもみんながね喜んで笑ってる感じがありましたね。俺がでもやっぱ一番、まあもちろんめっちゃおもろかったのがバリーの瞬間だったり、一番俺がもうゾクゾクっとしたのはマジラブ来たぞ、どうなんだってこと、競り上がりでその正座してたんだよ、土下座してて、俺もなんかその瞬間めっちゃ笑っちゃって、かっこよかったねそれが。そうだよね、これもださっき そのおいでやすこがさんの話に通じるんですけど、ストーリーを共有できてるかどうかっていう、でマジカルラブリーのストーリーって、まあ、上沼さん、まあ、出たけど10位だった、で上沼さんとの一連があった、でそこからあの R1 キングオブコント出て、で R1 取って、で野田クリスタルっていう人物がどういう人なのかっていうのがこう知れ渡っていて、それがあっての今年の M1 っていうのがもうとにかくでかくて、本人も言ってるけどそんなに変わってないんですって、昔からやってるけど確かにやってること変わってないし、いやびっくりするメンバーのネタやってるし、表現とかで細かいところは変わってるかもしれないけど、やっぱりその周りの人が認めたっていうことが一番大きいなっていうのと、あとその上山さんのストーリー共有してるから土下座がめちゃくちゃ面白い、で、やれ、まあ聞いたかもしれないけど、ね、直前にネタ、そうですね、そうですね、すごい、で後半が弱いって本人も言ってたですね、後半弱いけどだって言ってみようっていう。僕はマジカルラブリーが今回事件だったと思うのに、言ってしまえば理屈がない官能的な笑いじゃない、なんかわかんないけどめちゃくちゃ気持ちくて面白いっていうさ、なんかどっかリズム芸的なぐらい気持ちいいじゃないですか、そうね、もうバリーン、うわー、はっていう、この野田さんの持ってるリズムってめっちゃ気持ちくて面白くて、それがバカバカしくて、でそのマジカルラブリーのめちゃくちゃ面白い部分って、そのお笑い好きな人からしたらライブでめっちゃおもろいけど、なんかこの M1 決勝いけなそうなネタでもあるって、さっきの東京ホテイソンの時もそうだけど、2年前ですか、3年前か2年前かに行った時に、3年前か、あれ何のネタでしたっけ、ミュージカルだ、劇団四季みたいな、そうそうそう、であれでなんかこのうわこういう形にして、いや決勝行ったんだ、あ決勝に行くってこういうことなんだ、漫才っていう風に認めてもらえるような形にしてっていう、でも今回その決勝行ったネタじゃなくて2年前に落ちてるネタをやるって、つまり決勝通んなかったネタであんだけ爆発させるって、ライブで爆発するネタで M1 で爆発してるっていう奇跡が、僕はそれって本当はみんながしたかったことじゃないかなって思うんです。いろんな人が M1 で勝つためのものっていっぱい作ってるし、これいいんだって思った、なんだろうな、夢があるっていうか、 ね、なんかあと R1 出てあんまり売れすぎなかったっていうのもよかった、ちょうどよかったね、みんなのなんか野田クリスタって面白いよねって、なんかこのぐらいちょうどいい認知度だった、このぐらいまで来てて、やっぱ面白いじゃんってなったっていう、ネタ選びはどう思います？釣り革1本目じゃダメだったんですか？釣り革1本目でやった時にフレンチだと優勝できないって思ったっていう話ですね。おいでやすさんの後だったらあのやっぱすごい受けたからやっぱ一番自信ある釣り革やりたかったけど、CM1 回入ったから、これ空気変わるぞって思って、その時にフレンチしようって決めたって言ってた。土下座も直前に言ったってたからね。ネタの設定自体むちゃくちゃ飛んでるし、
飲み込んでもらった上で手話展開していくって言ってすごい難しいネタをすごいベタみたいにやってるのがすごいなと、うんうん、あと俺見直したんだけど、うん、本当に無駄がないんだと、あのみんな無駄ないと思うけど、うん、要はこう喋ってるキャッチボールをしながら、うん、全部が展開していくんですよ、その話がね、ずっと展開していくんだけど、そのキャッチボールでワンラリーで面白くしながら、しかもなんかツッコミがなんかやっぱり視聴者の半歩ずっと先行ってくれる感じが気持ちいいっていうか、そうだね、逆からもう、うん、もやっとしてるのをもうすぐ、うん、もう半歩先で回収して、うん、で次の話が次の展開進んでいって、でその、ね、話も展開も読めないじゃん、意味わかんないから、うん、でずっとこうこっちにこう説明しながらボケながらツッコミながらってもやっとさせながら回収しながらって言葉一個一個やっぱ究極にソリッドにしていくって方向のネタの叩き方をしてる人たちだから、やっぱり楽屋にいる伊藤さんはやっぱ貧乏ゆすりが尋常じゃない。いや僕はもう準決勝見に行って青空で優勝すると思ったっていうのはすごすぎて、ネタがもうこんなテーマでやる人いないし、相当やっぱりこうなんか自分たちのウィークポイントとかを洗い出して、いや、そうなんですよ、もうちょっと早めに爆発するのを作ろうとか、なんか優勝するために作ったネタ、ね、作ったって言ったらあれですけど、調整、仕上げたネタっていうのが、こういうネタが優勝するのかなと思ってたんだけど、実際、まあだからすっげえ受けてて、本人たちの手応えあったんだけど、いやそうなんですよ、だから花輪さんは95点で松本さんと巨人さんが低めなんです、ちょっと、うん、ちょっとキーワード、またこれキーワードだと思うんですけど、はい、その後の多分ウエストランドの時に松本さんが何漫才かわからんかったって言ってて、うん、あー俺すごい思いました、ね、何漫才かを結構見てるんだろうなと、まあ見てる審査員もいるんだろうなと思って、うん、だから何漫才っていうのがちょっとこうはっきり言えないところにあんま点数がついてないのかなと思って、できっとイメージの中で例えば松本さんは去年のああいう静かな動画を積み上げて、少しずつこうずれてって、ねじれてってどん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 変な風になっていくっていうイメージでいたら、そうでもないっていうのでちょっとこう審査員のコメントにつながったのかなっていう、静かなのだったらこうそうでなかったっていう、だから巨人師匠も離れ真逆のようで言ってることだから同じようなことですよね。だから最初から、うん、やってほしかったっていうのも、そういうコミだったらそういうコミでもいいし、だからそこが難しいところなんだろうなって。いやそうなんです、そこがね、やっぱオズワルド、さっき言ったオズワルドさんが自分たちのウィークポイントを出してた結果でもあるっていうのが、なんかね、だからもっと受けちゃったら、もっと多分そう否定できないぐらい受けてたら松本さんのコメントももうちょい違ったかもしれないのかなとは僕は思いました、ね、だからそれこそ最初から大きい声出して受けた、じゃあオズワルドとはがなってくるときに、これはかなりオズワルドさん的にはすごいしんどい結果だなとは思うんだけど、ただでもやっぱり、花輪さんは最高得点つけてるから そうね、その決してみんな評価してないわけじゃなくって、オズワルドがこのネタがすごいってことはみんな分かったんだよね、うん、オズワルドの根幹を問われるようなことだったんだと思うんだよね、こんなにいいネタ作れる人たちでもぶち当たる壁があると、こうなった時に、はい、まあ、あと残り3枠、これ今までの M1 だったら、ここで、まあ、逆転劇なり、去年だったらぺこぱがね最後最後にとんでもない展開を巻き起こしたりとかして、この3枠はもう言ったら M1 の超おいしい時間っていうか、まあね、はい、でも中盤戦終わり、あとはもう後半戦でございます。ちなみに僕アキナさんは全然知らなくて、ネタの感じも正直、ただ関西では本当に人気なんでしょアキナさんっていうのはね。まあそうですね、だから投票のやつでももう1位人気で言ったらアキナさんだったもんね、どんなに売れても上京しないっつってるし、で志らく師匠、おそらく今日出た中では一番うまくてテクニックを感じます、ただうますぎてお客さんがついてきませんでした、ただおじさんにはまあ好きな女子という設定がまあ少しはまんなかった、ああで俺はいやまあそのまあそのまあちょっと分かるなと思うのはその設定の部分、で、まあ、好きな女子とか、まあ楽屋に遊びに来たっていうネタの設定がおじさんにはまらなかったの、僕も本当クソおじさんなんで、少しちょっと共感できちゃった、あと
結局単純に俺そのだって明菜さんが同級生によかっこよくも見られたいっていうのがなんかいまいちよく分かんなくてなんか正直そのそれ多分俺より年上だよね明菜さんってね40歳とかでね山田さんはねだからなんか、まあ、こんなこと言ったら身も蓋もないけど、うん、その感覚で漫才できてるから多分上来てるしいやそれが俺の中では乗れなかったかなってそのさっき柿野が言ってた多分その789番手ぐらいに来てた、うん、その熱量のピークみたいなのがもう結構前半に来たっていう好きなんみたいな振りがあってうん、うん、さあ それは絶対ないみたいなうん、で始まっていく漫才だったじゃないですか、うんうん、本当に超個人的だけど、うん、あなんか多分求めてる感じじゃない漫才が面白いどうかっていうよりはなんか今違うっていうかこう爆発的なものをなんか待っちゃってる感じ理由なきこうバカが見たいっていうのは明菜さんのだってこう理由があるボケというか、うん、モテたいがためにカッコつけるってい う,、うん、こう要は一個こう制御されてる空間の中での理由ある全部行動じゃないですか、うん、そうするとなんかこうそのこの日の感じはもっとわけのわかんない、うん、想像できないことしてほしいっていう、うん、こうの待ってる空気と、うん、もしかしたら合わなかったのかなっていう、うんうん、なんだろうなその M1 で見たい新しさみたいなワクワクみたいなのも、うん、なんとなく僕は大事かなと思ってて、うん、そうするとなんか明菜さんネタはフレッシュな新しい漫才見せてもらえてるような感じももうちょっとなんかあったらまた違うのかなとかね一個あとね、うん、あの最近そのキャッチコピーつけることは仕事であるんですけどその芸人さんに、はいはい、つけづらい人って、うん、上がりにくいああなんかふわっとしたキャッチコピーついてる人って明菜、うん、さんってちょっと待ってふわっとしてるんだよね覚醒するファンタジスタ確かにおっさんズバカはどうですかおっさんズバカはだからそういうことだよねおっさんでバカだからもそうです白く師匠が、おそらく、まあ、今大会2番目ぐらいの高得点ですけれども、うんはい、なんですけれども見合わって冷静に考えるともう我々は何を見せられてたのかこれだからトム・ブラウン現象ですねですね、はい、で内容も何もない無事に変える途中であれは何だったんだってなってしまう、うん、でもそれが本質な気がしますよで前見た時もは前見た時前ネタ見たことがあってその時はもっと爆発力があってよかった、うん、今日よりも良かった気がしたこのタイミングで89点は高くないと言っていいかもね、うんうんうん、まあ僕錦鯉さんは、うん、さっき言った、まあ、飯塚さんも言ってましたけどなんか俺は求めてる笑いに近いものがあるんじゃないかなとは思ってる今大会流れ的に、うん、あとそのやっぱ楽しいライブになってるっていうのもあって錦鯉さんってライブですっごいウケるじゃないそうだねお客さん笑わせる力あるから、うん、なんかもしかしたらここで錦鯉さんあるかもなっていう雰囲気を感じつつ、うん、最初のもう自己紹介っていうか出てきた時の雰囲気がなんか俺めっちゃいいなと思った一番笑いました正直ネタ的には一番笑ったんですけど、うん、あなんかもっといっぱい笑わせてくれた分だけもっと点が上がったような気がしたっていうか、うん、なんかいやでもなんか俺はそのボケ数は実はそんな気にならなくて、うん、その後なんか YouTube にほぼ全部上がったじゃん、うん、でその錦鯉さんのコメント欄をパッて見たんですけどおじさんたちでと 年長でバリッとするって片っぽなんかほぼスキンヘッドみたいな感じで、うん、片っぽもこう岩みたいな感じで、うん、コンビ名も漢字二文字で錦鯉でどんないぶし銀な漫才見れるのかと思ったら可愛いバグが出てきて、うん、どぎも抜かれたびっくりしたみたいな、うん、なんかその飯塚さんの言葉借りたらなんかちょっとストーリーがなかったから、うん、その飲み込むまで少し時間かかったのかもなとか思って、うん、でもなんか確実に得しかしてないから今回の大会で錦鯉さんは、うん、売れる絵まで見えた感じがして飯塚さんこれもだからそのさっき の, そのストーリーの話なんですけど錦鯉、うん、っていうストーリーを追いかけてる人にはたまんないネタだったと思うんですよ、うんうん、ギャグが受けたら、うん、あの大当たりって言って、うん、でレーズンパーもわってってやって、うん、でその後どっちだって言うじゃないですか、はい、あそこがめちゃくちゃ受けるんですよ、うん、あなるほどそこからまずっと受けるっていうのが準決勝なの、うん、で長谷川さんっていうのはこうあのぐらいのなんか絶妙なレベルのギャグをやって滑ったり滑んなかったりする人っていう認識があると、うん、きっとあのギャグをやって、どっちだか分かんないっていうのが楽しめるけど初見の人でもしかしたらあれってあのどっちだっていうのはなんか受けなかったのかなみたいな
ああ、普通に、はあ、僕分かんなかった。そうですよね、はい、だからあれなんか失敗なのかなとか、なんかそこがちょっと2週目、錦鯉2週目の人が楽しめるネタだったのかなって、これしょうがないんですけど、で松本さんがその前の方が面白かったっていうのは、1週目の時の多分あの数え歌とか、はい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 、あの辺のやつだと思うんですけど、初めましての人にも向いてる感じというか、うん、要は決勝に上る時にこのメンツがそうだと思うんですけど、やっぱりその会場というか劇場っていうかに愛されてる人たちがすごい上がってるっていう印象の部分なのかなって思うんですけど、うんうん、でなんかやっぱ毎年受けてないのに上がってるとかあるじゃないですか、話題になる。で結構今年行った人たちに今年は結構受け順で行ってたみたいな。だ今受け順で上げることがいいとも思わないですけどね、うん、決勝で受ける10組を選ぶってことが大事なのかなと思って、ね、あ、そう、そうですよね、点数で言うとニューヨークさんの1点上なんで、うん、はい、惜しいぐらいの感じ。そう、うん、でもう残り1枠ウエストランドで、はい、まあさっき言ったその残りの3枠でこう何かが起きるんじゃないか、ドラマっていう点で言うともう残りウエストランドだけに託されました、そのドラマ。ちなみにこの10番目っていうのは過去2年は2018は和牛がゾンビのネタでバーンって入り、ギリで入る、その前、その私はペコパが最後でバーンって入るっていう、その何かが起きてきたんだよね、そうですよね、はい、松本さん、刺さる言葉があっていいがもっと刺してほしかったと、最後は何漫才なのか見出せなかったっていう、さっき飯塚さんが言ってたやつね、うん、はい、でも将来性は相当有望だと思う、うん、はい、もうちょい具体的に聞きたいね、ここね、そうだね、はい、まあそうですね、全体的にはちょっと辛口な結果に終わってしまいました。ちょっとだポモさん最初序盤噛んだ、ちょっとね、えらい、うん、ふわふわしてたね、ね、うん、2回ぐらい噛んでめちゃくちゃ緊張してるの、うんうん、少しその空気引きずって、うん、演じかかるの遅かったのめちゃめちゃ面白いんですけど、うん、ヒヤヒヤすることとかもなんかいう気持ちよさみたいな、うん、ちょっとチューニングしてきたのかなっていう風なのも俺はなんとなく感じました、うん、いないよとかもさ、うん、やっぱライブっていうかあの劇場の感じだとさ、うん、なんかもっと空気感あるっていうか、まあ、それちょっと井口さんの感じ引き込まれるテクじゃん、あの、うん、独特の喋りの展開のリズムに、うん、なんかいないよってあの間にさ、うん、こう吸い寄せられていく感じってあるじゃない、うん、でそこに井口さんの言葉がわーって入ってきて面白いっつってなんか爆発していく感じが、うん、なんか M1 で見てた時になんかあーなんかもっと来るのに、でそこ俺何が違うか分かんなかったけど、うん、このネタの原型もなんか前やってたなんかその一昨年の段階のやつ見たいなと思ってちょっと YouTube 探ったんだけど、うん、ちょっと見つからずに、うん、何がどう変わってんのかとかを細かく見れなかったんだけど、そうですね、うん、でまあこれこのストーリーの話で言うと、うん、一番こう共有できてないこう劇場とそのテレビとのギャップ一番激しいのがウエストランドだから、西部ってまだ比較テレビ出てたからこの1年、うん、準決勝はすげえ受けてて、うん、すごいもうお客さんもなんかウエストランド頑張れよみたいな、うんうんうん、空気がすごくて、うん、まあ多分、まあ、それは例えばねああいう変な写真が出たのとかも含めて全部が乗っかってなんかこの恨み節みたいな、やっぱそこは共有できてないとなかなかこうそのワードセンスとかだけ、いやなんかワードセンスなのかなって一瞬思っちゃうと思うんですよ、その実はあれってこうエモーショナルだけで人生が全部かかった魂の叫びっていうだけのコンビだから、やっぱいないよっていうのは絶対受けるんですよ、どの会場でも劇場だと予選では受けてたし、でそこがやっぱ受けてなかった、うん、だから結構やべえなと、うんうんうん、その瞬間にあ全然これハマってないなと思ったので、うんうん、そう思うとちょっと戻るけど、ね、やっぱニューヨークさんの堂々たるあの感じっていうかね、まあ、うん、まあなんかなんかやっぱ難しいんだろうなって思うと、だからその僕はそのマジラブさんがはい、マジカルラブリーで爆発してるっていうのがなんかもうやっぱり奇跡のように思えるっていうか、うん、どうしたの？いやいや今までのなんか、うん、そで2019年までの M1 って、うん、その何度も決勝上がってる人が勝ちづらい空気があって、うん、で初登場の驚きが、うん、でガンってまくるみたいなパターンがなんかそういうのを求めてる空気感がずっとあったような気がしてた、うんうんうん、
じゃあハライチさん2回目しんどいんじゃないかみたいな、なんかそういう感じで、ね、まあ、例えばね、言ってしまえばね、例えばね、うん、うん、なんですけど、その今回ではストーリーがどれぐらい何かそのみな、うん、人があって共有してもらってるのかみたいななると、今回の M1 に関してはそのちゃんと知ってもらってて、初めまして終わってる人じゃないと勝ちづらい空気だったってことかみたいな、そういうものも含めてその芸とする、その今までどういう活動してきたかもなんかこう見られてしまうっていうか、まあでもなんかそういう人が上がってきたし、なんか予選までのそういう人が上がってきて、なんかシステマチックな漫才、うん、作品性の高いネタは初見でそのまま逆にいけちゃうことがあるんですけど、うんうん、結構そういうのじゃない、うん、こう人が多かったかなって思われたもんね、うんうん、最終決戦どうでしたか？ジャナブさんどうでしたか？最終決戦は、うん、でも俺もう見取り図さんだと思ってた、マジで、うん、あ、そうなんだ。だからそのなんとなくだ、今までの M1 引きずってその見てたから、2019年より前の、うん、やっぱりその最後に M1 優勝するってなんか、うん、M1 優勝者って、うん、言ったらもう漫才知らない人にこれが漫才ですって見せれる普遍性みたいなものと、うん、革新性みたいなものをやっぱ両方持ってる人がしか優勝できないっていうなんかここでぐらいにあったし、まあ、3組ともやっぱ面白かったから、そうなった時に結局じゃあ和芸が評価されるのがこの大会なのかなって俺思ってて、でも一番笑ったのはやっぱマジラブさんだったけど、なんか漫才として美しいのは見取り図さんだったな。もうっていうことは、今後2020年以降をもって、うん、あれは漫才ですっていう境界が広がって、うん、ある種破壊的なイノベーションが起きたなって俺は思いました。僕はね、はい、飯塚さんね、原田さんと、うん、ね、マジカルラブリー行けんじゃないかみたいな話してたから、ちょっともうマジカルラブリー応援ムードになってしまってまして、正直言うと、うん、あのね、だけどあのね、僕ね、マジカルラブリーほんと好きでさ、昔からほんと YouTube 動画も見あさるぐらい好きだけど、うん、あのね、それ俺ね、結構今回の最後のネタは、うん、あの販売が来て、こうやって寝ながらお金をやるところまであんま笑えなかったね、うん、ただあのしつこさでどんどん笑っていくタイプだと思うんだけど、うん、俺はそこまで行ってやっと声出して笑えたっていうか、で、その後のまあその、でもすごい受けてるし、あのおしっこし始めて自分にかかってるって時に、うん、なんか今田さんがめっちゃ笑ってたじゃん、うん、いうのが差し込まれて、で、審査員もめっちゃ笑って、うわっおしっこハマってるみたいな、うん、ね、うんことしっこじゃないけど、すげえ、もしかしておしっこで優勝すんのみたいなその俺なんかその形よりもボケのそのおしっこっていうボケっていうのがもう事件だなって思ったっていうか、ね、だから俺はなんかそれが受けた時点で、これマジ優勝しちゃうんじゃないと思った。僕もさ見て、あ、これマジカルラブリー優勝だと思って、うん、まあ、あの好きだからってのもあるけど、うん、全員マジカルラブリーじゃねえのって思って圧勝じゃんと思ったら、うん、あんな言われると思わなかった、うん、まあ、例えばフレンチのやつとかって、うん、いきなりすげえ大ボケをかましてくれるじゃん、うん、野田さんが、それがあの面白いけど、そこにこう打って投げる人はついてこれないっていう人もいると思うんだけど、うん、あの釣り鐘のやつはまずなんか状況がおかしい、まず、うん、はい、どうなってんの、うん、でも状況もおかしくて、そこにいる本人もおかしいっていうとこから、うん、こうじわじわもう世界が狂っていく感じを作ってたのはなんかすごい上手いなというか、うん、見つけたなっていう、もうあの飛んでんのみたいな時すげえ面白いですもんね、すげえなと思って、うんうん、そうですね、まあ、なんか事件を起こした感じがしたっていうか、うん、決勝、最終決戦、うんうん、あ、まあ、文句なしでいいのかなって、あとあれは漫才じゃないって言う人の理屈とちょっと分からない、いや俺もそれは正直分かんないですね、うん、まあ、だってあれって漫才でしか表現できない、そうですね、あれ、あそこで椅子出して、うん、あのなんか制服着てやりだしてコントやれよ、うん、てかコントのいいじゃんって思うけど、うん、あれって漫才でしか表現できないことだから、うん、だから逆になんかそのやっぱり漫才じゃないっていうふうに思わせるまでのやっぱり野田さんのあの表現力が、うん、多分あのネタって他のネタとやっぱちょっと違う感じするっていうか、他のやつはその大喜利性みたいな感じのあれは確かにその
あの知りすごい知り上がりちゃんと展開していって、うん、でなってきまなっていくほどなんか最初はこう揺れてぐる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 って何やってんだろうからの、うん、そのうわ飛んでんのみたいなところでさ、あの浮いて G がかかってってさ、なんかあそこら辺からやっぱりどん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 リズムも気持ちよくなっていくっていうか、より漫才っぽい、ね、テンポになっていくっていうのもあって、そう俺好きか嫌いか言ったの大好きだし、うん、めっちゃ面白かったし一番笑ったけど、どう評価されるのかで、うん、俺はなんかね、僕が正直複雑な気持ちに唯一なったのは、うん、じゃあ例えば西の黄昏さん出してみてよって思っちゃうっていうか、なんて言うんだろうななんか、うんうんうん、そこ、そのさっき言った漫才らしさにみんなこだわって準決まで、準決か決勝まで、うん、なんか戦ってる、うん、だからオズワルドさんがその声出さないって欲しかったみたいなところも、じゃあなんで出すのかって言ったら勝ちに来てるからであって、うん、なんかそういうのになってた時にだからこそ事件だし、もうありがとうマジカルラブリーでもあると同時に、うん、なんかねちょっと複雑な気持ちになっちゃうのがそういうところで、うん、で漫才らしさっていう点で言うとその片方が喋んないから、うん、その掛け合いがないじゃない。そうだからそのまあ言ったら野田さんが野田さんでいるっていうことと多分あの村上さんっていうのが一個の掛け合いなんだけど、うん、いわゆるその掛け合い的な技術論っていうところで見えづらいよね、うん、マジカルラブリーの漫才って。今年はレベルがとか言う、今年は上かって、だからいいとこ悪いとか言うけど、人によるからね。まあまあ、今年、自分は今年好きだったら分かるけど、うん、レベルがどうとかいうのはなんか違うなと思う、うん、それはそうっすね。毎年レベルが高いと思うし、うん、個人の感想でいいだろうと思って。面白かったです、うん、M1 本当にやっぱ本当なんかマジ時代動いた。まあでもまた来年マジカルラブリーみたいな勝ち方できるかどうかっつったらまた別だとは思いますしね、うんうん、その点もやっぱりすげえ事件だったな。なんか今年の M1 はこれやっぱこれ僕まあ東京吉本で仕事すること多いので、うん、なんか僕の職場が活気づいたらいいなと思います。あそれもあったね、東京勢が強かったからちょっと見取り図さん浮いちゃった感じって、浮いたっていうかね、うあのいつもだったら逆じゃん。まあね、うんうんうん、また来年もやるか分かんないですけど、はい、はい、以上でございました。はい、それではお疲れ様でした。ありがとうございました。長時間ありがとうございます。さよなら。